はい、こんにちは、パソケンです。今回この動画では Windows 10でスクリーンセーバーを設定する手順についてですね、ご紹介していきます。スクリーンセーバーの設定画面を開くには、まずデスクトップ画面のアイコンなどですね、何もないところで右クリックをしていただいて、そしてメニューからですね、個人用設定をクリックします。続いてこのですね、個人用設定の左側のですね、メニューのところからロック画面をクリックします。続いて画面右側に表示されたロック画面の設定のところですね、下の方にスクロールしていくと、スクリーンセーバー設定というですね、項目文字があるので、こちらをですね、クリックします。そうするとですね、スクリーンセーバーの設定というまた別のですね、画面が表示されますので、ここからですね、スクリーンセーバーという項目で今現在ですね、設定していませんのでなしとなっているんですが、設定をですね、有効にするためにはこのなしの状態から一度ですね、クリックしていただいて、なし以外のですね、ものを選択してあげます。例えばですね、何かスクリーンセーバーの画面でですね、指定のですね、写真を表示させたいという場合は、この中からですね、写真というものを選んでいただいて、そしてですね、写真を選んだ状態で画面右側の設定ボタンをクリックします。そうすると使用する画像の場所ということで、どこのフォルダーにある写真をですね、このスクリーンセーバーで使うかっていうですね、設定の画面になりまして、こちらでですね、画面右の方のですね、参照ボタンを押していただくと、どのフォルダーかをですね、指定することができます。使用したい写真があるですね、フォルダーを選んでいただいて、そしてですね、 OK ボタンを押して、そのですね、画像の場所をですね、選択してあげてください。で、そのですね、フォルダ内にある画像をですね、順番にですね、表示させていくことができるんですが、そのですね、順番に表示させる速度もですね、ある程度調整の方ができまして、通常ではですね、中というふうになっているんですが、早くしたりとか遅くしたりとかということもできますし、あとはですね、フォルダ内にある画像をランダムで表示させたいという場合は、画像をランダム再生するという項目がありますので、こちらにですね、チェックを入れていただいて、最後にですね、この状態で右下の保存をクリックします。で、こうすることで任意のですね、フォルダ内の写真をスクリーンセーバーとして設定することができます。またですね、このスクリーンセーバーになるための時間ですね、待機時間というものも設定することができるんですけども、どのぐらいのですね、時間操作しなかったらスクリーンセーバーの画面を表示させるかっていうことなんですが、その設定に関しては、このスクリーンセーバーという項目の下にですね、待ち時間というものがありまして、こちらのですね、待ち時間というものを変えてあげることで、無操作の場合ですね、操作されなかった場合にスクリーンセーバーが起動しますよっていう設定になります。今ですね、この画面では待ち時間1分というふうになっていますので、1分間何も操作されなかった場合にスクリーンセーバーが表示されますよということになります。で、こちらのですね、待ち時間に関しても任意でですね、設定することができます。またですね、今設定したこの写真以外でもですね、スクリーンセーバーとして設定することができますので、例えば 3D テキストっていうものであれば、このですね、3D テキストの設定を押してあげることで、どういったですね、文字をこの 3D テキストとして表示させるかとか、そういったことを設定したりっていうことができたりします。なので、このあたりもですね、任意で、例えば回転の種類とか、あとはフォントの選択とか、解像度とか、サイズの大きさですね、フォントのサイズの大きさとか、そういったものも変更することができます。あと他にもですね、バブルであったり、ブランクであったり、ラインアートとか、あとリボンって言われるものですね、こういったものあるんですけども、どういった実際の画面になるかっていうのはですね、この待ち時間設定した後にすぐにですね、確認したいっていう場合があるかと思うんですが、その場合はですね、この待ち時間をあえてですね、こう何も操作しないで待つ必要なくて、すぐにですね、確認したい、どういった風になるのかっていうのを確認したい場合は、この設定画面の一つ右側のですね、プレビューというボタンがあるので、こちらのですね、クリックしていただくと、実際にですね、スクリーンセーバーとしてどういう風に起動するか、表示されるかっていうのはですね、すぐに確認することができます。で、この状態でですね、もう一度マウス操作だったり、キーボード操作ですね、操作を行うと、もう一度ですね、この設定画面に、切り替わります。なので、すぐにですね、こういった 3D テキストなんか設定した後に確認したいよという場合は、このプレビューボタンを押すことで、その設定内容をすぐに確認することができます。で、これらのですね、スクリーンセーバーの設定を行った後はですね、最後に必ずですね、この右下の適用ボタンを押していただかないと、このスクリーンセーバーの設定はですね、有効になりませんので、そこだけ注意してください。
あとですね、もう一点、このスクリーンセーバーの画面の下のところにですね、電源管理という項目があるんですけれども、これはですね、スクリーンセーバーというのは何も操作されなかった時間が、例えばここで言うと12分操作しなかったら、このスクリーンセーバーを有効にしますよっていう項目なんですが、この電源管理のところでですね、ディスプレイの電源を切るという項目が、まあ、設定されているパソコンであれば、例えば今ですね、ここ見ていただくとわかるんですが、ディスプレイの電源ですね、を切る時間が15分というふうになっています。つまりこれはですね、何も15分間操作されなかった場合にディスプレイの電源が切れますよっていうことになるので、仮にですね12分操作されなくてスクリーンセーバーになったとしても、その後3分後ですねに、ディスプレイの電源が切れてしまうということになります。ですので、このスクリーンセーバーをですね有効にして、スクリーンセーバーの画面を常に、表示させておきたいという場合は、この電源設定の変更のところをクリックしていただいて、ディスプレイの電源を切る時間の指定というところですね、こちらクリックしていただいて、このディスプレイの電源を切ると、あとですね、このコンピューターをスリープ状態にするの、この2つの項目を適用しない、もしくはかなりですね長い時間にしておかないと、せっかくですねこちらスクリーンセーバーの設定をしても、その後にですねパソコンの電源が落ちてスリープモードになったり、モニターの電源が切れてしまって、スクリーンセーバーの設定した意味がなくなってしまうので、こちらだけですね気をつけていただいて、この設定をですねもし短めにしてあるのであれば、こちらのですね設定、このディスプレイの電源の設定と、あとこのスリープ状態の設定に関してはもう一度ですね再設定の方を行っていただかないと、このスクリーンセーバーは有効に機能しませんので、そこだけですねもう一点注意してください。で、一度ですね有効にしたスクリーンセーバーをですね無効にしたい場合に関しては、もう一度ですね同じようにデスクトップ画面のところ、何もないところで右クリックをしていただいて、個人用設定をクリックします。そしてですね左側のメニューからロック画面を選んでいただいて、画面下の方にスクロールしていって、スクリーンセーバー設定をクリックします。そしてですね、この設定されているスクリーンセーバーのところですね、スクリーンセーバーという項目で今現在ですね 3D テキストとなっているんですが、無効にする場合はこのなしをですね選択してあげて、そしてですね右下の適用を押して、最後にですね OK ボタンをクリックして、これでスクリーンセーバーの無効の設定が完了となります。